ロシア通として知られる日本維新の会の鈴木宗男参院議員は2日から5日までモスクワを訪問し、外務次官ら政府要人と相次いで面会しています。去年2月のウクライナ侵攻開始以降、日本の国会議員のロシア訪問は初めてのことです。鈴木議員は今日 JNN の単独インタビューに応じ、ウクライナ侵攻をめぐってロシア側に対し停戦を呼びかけたということです。私は停戦することが一番だと、ロシアもその平和は望んでいるということも言われましたね。ロシアの立場についてのあの細かいまた説明もありましたね。鈴木氏のロシア訪問に日本政府は、どのような目的であれロシアへの渡航はやめていただくよう国民の皆様に求めてきています。